疾病はですね、平成24年、全国から1210点の中から応募いただきまして選ばれたキャラクターになっております。で、磐田市を PR していただけるワンちゃんです。で、皆さん磐田市は分かりますよね。皆さん浜松の方だと思いますので磐田市は分かると思いますが、その磐田市を PR をしていただいている、そんなワンちゃんです。で、疾病のチャームポイント、先ほども言いましたよね、まず今日なんかついてますね、この6月バージョンでアジサイなんです。アジサイをつけてる、ふんどしがチャームポイントなんですね。それからちょっと疾病後ろ向けるかな、はい、この紅白の綱、これがチャームポイントなんですね。それと、はい、もう前向こう、はい、さっきも言いましたけど、このかわいい肉球、本物のワンちゃんですよ。これだけね、かわいい疾病です。で、疾病のね、また殺し文句があるんですね、これ。かわいい、かわいいって言っていただけると、疾病またテンション上がっちゃいます。ちょっと言ってみましょうかね、せーの、上がってますね。もうちょっと上げちゃおうか、せーの、ありがとうございます。しっぺ、うれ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 しっぺ、すごいです。今日いつになくしっぺ元気です。この元気でね、またこのステージ終わりましたら、この館内回りたいと思いますので、ぜひともかわいい、そうやって言って声かけてあげてください。みんなともキュンとしたかもしれません。ありがとうございます。それからですね、ここで皆さんに一つお知らせがあります。今まで過去2年間ゆるキャラグランプリというものにエントリーさせていただきました。皆さんのおかげでですね、一昨年は9位をいただいております。ありがとうございます。そして昨年はなんと1個下がって10位でした。ちょっとがっくりだね、しっぺ。それで今年のゆるキャラグランプリ、皆さんご存知かと思いますけども、渚園で行われるようですね。浜松の渚園、これ言っちゃいます。疾病もう一回行かせてください。エントリーさせていただきます。ぜひ皆さんのお力でですね、この可愛い疾病、1位とは言いません、8位ぐらいにしていただけますでしょうか。疾病返し暮らして、違う、何位で、ワンコだけに1がいいのです。どうでしょう、皆さんご協力いただけますでしょうか。ありがとうございます、ありがとうございます。ぜひですね、このように疾病 PR をさせていただいてですね、岩田の疾病1位を取れるよう頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。まあ、こちらですね、いやすくもいらっしゃいますので、なかなかおっぴらには言えないと思いますけども、ぜひよろしくお願いしたいと思います。それではですね、ここで、